おお、すげえすげえ。橋の離れた。オーマイガー。はい、こんにちは。少子無漁師濱家です。さて問題です。私は今どこにいるでしょうか。3、2、正解は皆さんと同じ側ですね。首にかけて、今回携帯で喋ってるのでそんな感じです。で、今日はちょっと一人で撮影なので、都合上ですね、こうやって首にかけて喋りながらやっていきたいと思います。で、今日何に行くかというと、何回かしたマナガツオ漁ですね。果たして今年は取れるのでしょうかといったところで、そもそも今年マナガツオの動画遅くねってことなんですけれども、もうね全然マナガツオがいなさすぎてなかなか取れなかったんで、こんだけ遅くなりました。今こちらの世界では8月13日ですね。14だったかな。じゃあエンジンかけて、で GPS と、レーダー入れていきます。暑い。それじゃあやっていこう。じゃあはしご上げて、よいしょ。でいつもはね第三者視点とかで、凝った撮影するんですけど、こういう主観ものってね、僕自分で動画見てても結構好きなんですよね。エロだけじゃなくてですよ。よいしょ。じゃあロープ外して反対側も外します。主観ものが好きなのと、あとね一人での撮影だからどうしてもね一人でやる場合こういうところに固定したりとか三脚立てたりしてやらないといけないので大変なので、別にね面倒くさいというわけじゃないんですね。もう時間が迫ってるだけです。じゃあこっち離して船をバックしていきます。であとこの首にかけて喋ってる時にね大変なのが、めちゃくちゃカメラと口のところが近いので大きくなりすぎるとすっごいブレるんですよ、声が。そこのね音量調整気をつけてますけど、今エンジンかかってるからある程度の声で喋れないと聞こえないかもしれない。音割れしてたらごめんなさい。それじゃあ出港していきます。出港だ。じゃあ行きます。こんな感じ。手袋を履いてやる準備をしていこう。いつものようにこの油圧切り替え弁っていうのかな、切り替えてこれもほどきます。これほどいて、でこの勇敢高いんですよ。この勇敢もガイドするやつですね。この網が真ん中ばっかり負けたらすごい変になるじゃないですか。それをこう左右に動いてガイドしてくれるからガイドとか言います。単純に U の勘だから勇敢とか、呼び方はもう漁師それぞれで決まった名前はね、そういえばあった。トラサーバーどっちかな。網入れるときは船に気をつけてやっていきます。でこの網を出していく。昨日ねお化けクラゲ、幽霊クラゲっていうねでっかいクラゲを結構巻いたから臭い。で端にこのフロートをつけます。こういうねフロートをつけて海に入れて流すことから流し差し網って名前ですね。もう当たり前で、この言葉もね僕多分 YouTube 始めて何回だろう、20回以上使ってるから、これだけはね噛まずに言えますね、未だに。で本線もくくっていきます。本線というかなんていうのかな、こんな感じ。 OK でこちらの灯台も準備して、よし、こんな感じ。見えてる。船が来てないこと確認して、角度を調節していきます。回転灯もつけて、このオートパイロっていう自動操舵で角度調整して、今年もマナガツオの製品発売します。毎年売り切れで、ちょっとお高いんですが大変大好評です。食べたら感動すること間違いなし販売していきますので、概要欄の方からどうぞといったところでボタンを押してバタくり回します。じゃあ船も来てないしやっていこう。でまず青帯を入れます。青帯は南側ですね。ちゃんとこれ青だよって、ここから北に網があるよっていう印ですね。でフロートも入れて、よいしょ。で網も入れていきます。で最初重たいんでちょっと引っ張ってやります。向こうが軽いんでね引っ張らないと網をねこっち引っ張っていってしまうんでね。ボートを取ってこのようにかけて、で海の中ポーンと。口に加えてる GoPro の方が楽だね。これちょっと近いから撮りにくい。
手もねこんなして伸ばしてくくらないと画角に入れるのが難しいね。もうやり終われたからですけど、今船がああやって来てるんですよね。ああいう船がこれがまだ浮いてる時に通ると切られちゃう。それを気ぃつけながら速度調整とかしながらやっていってるって感じです。ただ入れていけばいいってもんじゃねえんですよね。終盤、今これ僕ね上で作業してるんですよ。で持ち上げてみるとこうなんですよね。でも首掛けだから口だったらねそのまま主幹いけるけど、これ主幹じゃないね。主幹と見せかけたなんだろう、もう胸管だね、胸管だね。ほら勇管をね今これ上かけてるのに見えない。よいしょ。はい、これで勇管がかかりました。じゃああとは本線を通してこれで網くりの準備は OK です。はい、じゃあ網くりが終了しました。で前までは水買って後ろのね冷蔵庫入れて冷やしてたんですけど、最近は魔法瓶っていうのかな、保冷のあるやつの水筒に水道水入れて氷入れてます。それだったらね水買うとかよりはもうタダみたいなもんなんで。ちなみにめっちゃたまにしか洗わない、水でしか使わないから水入れる時にホースの水でジャーって流して洗ってます。でだいたい30分ぐらい待ちます。これ言ったっけな。で今日は上潮が上向いて走ってますね。上側の潮だけこの下側の潮と向きがね違うんですよ。それを僕らは上潮って呼んでて、こういうのも見つつ、例えば北側から来るのか南側から来るのかね、そういうのも判断したりしています。そういうことでやっぱ経験がないとこういう漁はなかなか難しいよっていうところもありますよね。それから今ずっとね網と同じ位置にねなんでかいるんですよ。風はこの僕の方から向こう向いて吹いてます。網は風の影響を受けないんですけど、船風の影響を受けるのにあんな感じでずっとあそこにとどまってて、網と同じ速度で流れてるんですよ。だから今 0.5 マイルでずっとね上向いていってます。あと1マイルちょっと行ったところにこの灯台があるんですよ。で網はここになってて、こう行くとこのままだと当たっちゃうので、それだけね気をつけて早めに来るとか、でも今日だったらここまでは流れないかな、ギリギリで止まるかなってぐらいです。そういうこともあるんですよ。すごいでしょいろんなとこを見ないといけない。じゃあだいぶ暗くなってきたんでそろそろ食っていきたいと思います。かかってるかな、いたらいいけど。じゃあエンジンかけて、これかかんない時はねクラッチがちゃんと中立になってない。ほらね。で今このアームカバーをね最近つけてます。でお化けクラゲとかが来るとこのアームカバーじゃなくてもう素肌だったらめちゃくちゃかゆいんですよ。じゃあホラ貝も吹いとくか、開始の合図。でもうライトつけといて、で赤身の方寄っていきます。赤身ちゃんでここらでも取れるんですけどちょっとめんどくさいからケツの方で取るようにしよう。で今赤身がここまで来たら舵切ってバック。あんま舵も効かないんだけどね、鍵で取っちゃおっか。鍵で捉えて、よし、はい、船の上上げていく。でもう先にフックにかけて OK でほどいて、で本線にくくっときます。これで OK でガッチャン外して反対もでカッパと手袋もつけて水も出して馬力も上げて油圧スイッチも入れてクラッチ確認よし巻いていきます。さあ網が上がってきました。果たして魚はかかっているのか。来る前とかはね毎回いそうな感じはするんですけど、繰り出したらやっぱいないんですよね。今年は特に少ないな。ちょっと頼む、10枚おらな動画にならない。
10枚くれ。10枚取れるまで帰れまてんでもしましょうか。だいたい主観で見るのはこんな感じ。頼むぞ。かわいいクラゲもう全然いないから、こういうのも取っとかないと。これなんか食えそうですね。食えるクラゲって多分硬いクラゲなんですよ。越前クラゲとかあんな感じで。僕がいっぺんラーメンの動画、ラーメンじゃないわ、なんだっけ、クラゲをねつけて食うみたいな動画撮った時は、そのクラゲはやっぱりそのまま食うには全然美味しくなかった。コリコリ食感もないし。で入れていった受けはこのように回収して、でほどいて、ここにかけていきます。胸を思いっきり張って、こんな感じで、こう特に夏とかタイとかすぐ死ぬんですよ。池で売ったら相場いいので、タイとかが来てくれても正直嬉しい。今ね、緊急で動画を回してるというか、緊急で網を止めたんですけど、なんか揺れたんですよ。ここからもしかしたら姿が見えるのか。何だったんだ。マナガツオが揺れたように見えたんだけど、違うんかい。はい、ここで特大お化けクラゲ。うわでかっ。うわでかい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 な。これ食えるのかな。これ食えるんだったらこれ食う動画の企画とかもありですね。見てこのでかさで、これ裏返すと面白いんですよ。よいしょ。裏返すとこんな感じで、中身こうなってるよって。こいつがね痛くないけどめっちゃかゆい。網巻いとくと臭い。ただマナガツオはねクラゲとか食べるんで、もしかしたら、こういうねお化けクラゲもつついて食べてんのかもしれない。取れない。どうやって海の中で生きてんだ。流れてけろ。気持ちいいこれだけで今日の動画許して。マナガツオもしいなくてもめっちゃ気持ちよかったね。餌あるとこにマナガツオありかなしだ。もう来るスピード上げよう。もう全然おらん時はチンタラ食っても仕方ないんでバリバリ巻きます。このネットローラー力強くて、巻かれて死んだこともある人もやっぱいるので、死んだこともある人も、とりあえず危険だということです。気をつけてやっていきましょう。また来たまた来たさっきの気持ちよかったからもう一回撮りたいんだよな。ただこれを取り出すのが難儀ラスだ。結構この足が網に噛んでるんですよね。さあ行くぞ。3、2、1、GO たまんね。なんかもうマナガツオの動画じゃなくてクラゲで遊ぶ動画になってる。網の色が変わりました。4分の1ぐらいが終了です。で網なんですけど、緑、黄色、白、次また黄色が来ます。それで終わり。僕が今までで一番取ったのがもうこれのだいたい3分の1ぐらいの量しかやってなかったんですよ、その時。例えばここからここまでに3つぐらいついてるような鈴なりでマナガツオがやってきて、2時間ぐらいで何匹だろう、300匹以上かな。あれなんて言ってもね、このクーラーがね2杯満杯になりました。あの時は面白かったですね。当然マナガツオなんで金額もすごかったし、まさにギャンブル。そういうとこがやっぱやめられない面白さの一つの要因かな。なんかと思ったら機械。うわーすごい流れ込み。魚もいないのにこんなんばっかり嫌になるぜ。でこういうプラスチックゴミはゴミ箱の中。知らせは黒い縁取り。お、なんじゃこれ。サゴシか。いや今日初めての魚、サゴシ。サーラの子供ですね。本当は取りたくないけどかかってきたら死んじゃう。こういうお魚ってマグロとかもそうなんですけど、泳ぎ続けないと死んじゃうんですよ。エラがねこうアジとかマグロみたいにこの硬い魚っていうのはエラ呼吸でこうやって動かすんじゃなくて、早く泳ぐことによってここにね海水を通してエラを酸素を取り込むんですよ。だからこの手の魚ってまず泳ぐのが早いんですよね。泳ぐの早くないと酸欠で死んじゃうから。だからこういうのは生かすのが難しい。てか僕の船じゃ絶対生きない。ちなみに最後の黄色です。ここまでサゴシ1匹。いつまでも離れられないでいるよ。さよならさよならさよなら。
もうすぐ外は白い冬、残酷な天使の手勢、窓辺からやがてと。おちカニだけどちっちゃい、渡りガニです。渡りガニはですね、この足でパタパタと海を泳いで渡るから渡りガニ。渡るほどの距離は泳がない。この子はお腹見てもらったら分かるようにメスですね。もう黒だから産卵寸前です。それからこの爪のことはね、観客といって、生物学的には足なんですね。ではさようなら。カニの念仏を唱えよ。すけ出すすけ出す心から愛していますよと、甘い言葉の裏さきた。やったーやったーやったー。いや嬉しい。やっと1匹。もうねあとちょっとだった。網終わりまでよかった。よし、じゃあようやく1匹マナガツオですね。でマナガツオはですね、カツオって名前がついてますが、カツオの仲間とかではなくて、瀬戸内海に昔ねカツオがいなかったので、マナガツオを見立ててですね、カツオにマネガツオ、真似たカツオということでマナガツオになったと言われております。さあ外していきましょう。マナガツオほらサーラと違って外すのめっちゃ簡単です。元気な個体がいるんで、ほんま気ぃつけんとね、力めちゃくちゃ強いからポーンって飛んでね、すぐ外に落ちることもある。まだ落としたことはなかった気がする。で頭を締めて尻尾の方ちょっと鱗取って、こうですね、これで水の中で流水血抜きをしておきます。でこの鱗が残ってるほどやっぱ銀でね綺麗なんで、場所によってはそれの方が値段が高かったりもしますが、あんまりね鮮度とかにはそんな関係ない。東の鮭西のマナガツオって言われるぐらい、もう瀬戸内海を本当代表する超高級魚ですね。終わりも近くなってきました。すぐそこです。さあ最後に怒涛のゴレンちゃんとか来てくれたらいいな。正直ね1匹とかそんなんも赤字です。ただの、7000円でそれが売れたとしましょう。じゃあもう油代しかない。その網のローン船のローンはどうなるんだというね、僕の労力を抜きにしての計算ですから、当然これだけじゃ終われないんで、またリベンジですね。さあ最後に来るか。お、なんだ最後の最後にいい魚マナガツオが来たんかなと思ったら、来たのがサゴシと、でこれ昨日も取ったんですけど外すんが大変なハンマーヘッドシャークですね。頭がこのようにハンマーだからハンマーヘッドシャーク。ただもう死んで、もうサメだから死んだ直後から確かアンモニアが出てですね、やっぱ臭いですね。動画で一回食ったような気もするけど美味しくない。でこの子歯がすごい凶暴なんですよ。この歯で網が切れるんで、網を切らないように口を押さえて外していきます。一応試しに切りますよ。ほら簡単に切れる。サーラの歯ぐらい鋭い。ただ見た目はすごいかっこいいよ。昨日発見したのが目ん玉が飛び出る。押したらめっちゃ出る。あとずっとね夏大概マンボウが1匹ぐらい取れてたのに、数年前からマンボウが全然取れなくなりましたね。セミだ。チーチーゼミかな。カメムシ、トンボ、あとセミとか、あとは羽アリだな。そんなやつらはなんだろう来るね、この海の真ん中でも。もう網は終了です。おらんかったな。じゃあ灯台かけて最後まで網回収して、で船洗ってこちらのマナガツオを入れていきます。ちなみに今入ってるのは、昨日のですね、市場が今日休みだったんですけど、ちゃんと閉めて氷してたら全然 2,3 日大丈夫です。この子たちはもう死んでるから餌にしよう。これはカゴの餌。ここまで小さいとね正直食べても脂乗ってないから美味しくないんですよね。よし。で1匹取れたのを祝福するかのようにさぬきの方ですね、花火上がっております。ただ1匹じゃやっぱりね少なすぎるな。くそ残念。とりあえず今日は帰ります。仕方ない。汗びっしゃんこや。気候。じゃあなんか面白い髪型ですけど、今から帰る前にですね、うなぎの動画を前回というかちょっと前に撮ったんですけど、それうなぎ全然撮れなくてカブトムシを取りに行くっていう最終回というか終わりがあるので、9時半ですね。今からカブトムシを取り行ってからお家に帰りたいと思います。クワガタと夜の山に一人行ってきます。
ただいままだらちゃん1匹しかいなかったよ。寝てたの。おやすみ。もう12歳。キスミその唇その胸逃がさない。というわけで帰ってきました。帰ってお風呂入りましたね。しんどいな。おらんすぎると逆にしんどい、心がね。まあ取れなかったとはいえ晩酌は必要。糖質ゼロタイム。うまやっぱこのね、沖から帰ってきた時の最初のビールはうますぎる。明日はですね、取れた1匹をさばいて、そのマナガツオのね、歴史に由来する料理を1品作っていきたいと思います。最高だね。楽しみ。じゃあおやすみ。おやすみって言ったけど、今日の晩ご飯は特製カレーライス。夏野菜ふんだんに入れた。やっぱ夏ってなんか夏野菜を入れた、ナスビとか入れたね、カレーが食いたくなるよね。ただもうトマトとかナスビとか溶けちゃった。できた。おいしそう。でこれからね、塩もどんどん悪くなるからマナガツオもあんま取れないかもしれないんですよ。小塩になるほど取れないんで。で松岡さんとこの方がね、今年はなんかよく取れてるんで、もしかしたら松岡さんのとこ行って取らせてもらうかも。どうなるかはまだ明日にならないとわからない。うまそうこれ。おいしい。食べるということがね、幸せですね、やっぱ人生。はい、おはようございます。翌日牡蠣の反転作業に来ました。今現在違い含めて5万5千貝かあるんですけど、今年は10万貝さらに違いを入れる予定ですね。まあ牡蠣だけでいうとまだそれでもまだまだ全然小規模です。で夏は育ちが早くてですね、ほんの2週間ぐらい前ね、ここまで入れたやつがね、もう5割半分まで入ってるんですよ。とりあえず今はまあ大きくして、で最後に削る段階に移るって感じです。はい、ただいまということで牡蠣の作業から帰ってきました。よし、昨日のマナガツオを早速やっていこう。はい、じゃあ早速こちらのマナガツオを使ってね、ナマスを作っていきたいと思います。レッツゴー。それじゃやっていく前にちょっと観察。マナガツオはこんな感じでね、マンボウみたいな見た目をしておりますが、確かねイボダイの仲間だったかな。間違ってたらごめんなさい。昨日見た知識。淡白で白身で上品な味わいが特徴ですね。で鱗は、このようにもう小さな銀の塊なんていうのかな、まあちっちゃいです。ただこの子生きてて鱗がビシーってついてる時は黒っぽいんですよ。だからダークシルバーみたいな感じの見た目です。で多くのお魚ってこっちの方に肛門があるんですけど、この子はここにね肛門があります。もうほんと顎の下からうんちをピッピ出してるような状態。まあとりあえず洗って鱗を落としていこう。鱗はねめっちゃ細かいんで、金田足のようなんでこするとこのように簡単に落ちます。であとマナガツオってこのヒレまで揚げるとめちゃくちゃ美味しいんですよ。ヒレの方ももうこすっちゃう。ヒレもこするとねこの黒いのが白っぽくなります。どうですか、ツルピカでしょう。じゃあ次頭を落としていきます。もう斜めに切って、こっちも斜め、よいしょ。で頭を落として、よいしょ、パキパキ、はいこんな感じで。マナガツオ骨がめっちゃ柔らかいのが特徴で、もうこんなねちょっと切れる包丁やったらこんな感じで頭が裂けます。こんな簡単にさばける魚他にないぐらい簡単です。でこのサイズならもうちょっとねちっちゃく切ってカリッカリに揚げるともう全部ね全部食える。マナガツオ食えないとこが本当内臓とかぐらい。じゃあ次内臓を出していきます。もうここから手突っ込んで引っ張る。大概マコだね。でも何回も僕の視聴者さん見てると思うけど、このマナガツオのマコはこうやって取ってあげると蝶々みたいです。で出ました、毎度おなじみ湧水門。食べたものをこすねとこです。人間でいうと歯と胃の役割をあれするのかな。そして閲覧注意、開くと
いちごじゃないいちじくみたいな感じ。じゃあ早速やっていきましょう。でもう一回ここ斜めに落とします。ここ硬いんでね、これも切ってあげたりするとうまい。炊くとちょっと硬いのかな。でお腹の方から包丁入れていきます。骨がめちゃくちゃ柔らかいから気ぃつけないとね、もうすぐ下行く。下行ってねえかなと思ったら行ってるから大概で、中まで包丁を気ぃつけながら入れて、で真ん中到達したら返してケツの方も端からきれいに入れていくと。で気ぃつけながら中包丁を入れていきます。少々ね下行くぐらいだったら身いっても大丈夫。この骨のね唐揚げするとめっちゃ美味しい。はい、じゃあこんな感じ。どうでしょうか、この綺麗な真っ白な身。さばいた方はこんな感じです。三枚おろししてこの骨をね細かく切って唐揚げにする。これがまた美味しいんですよ。骨が柔らかいからこそ骨にも火が通りやすくてすぐ食べれる。でもう半身は保存しておきます。で一回言ったかもなんですけど、なんでマナガツオでナマスを作るかというと、昔はですね肉ナマスとか生肉ナマスですよ、魚ナマスとかがあったんですけれども、よくねカツオとかでもやってたんですよ。ただ京都の方では新鮮なカツオが手に入らなかったために関西で取れるね、瀬戸内海で取れるマナガツオで代用していたということです。もしかしたらそこから来てる可能性もなきにしもあらずなのかなと。であと学ぶカツオとかも言うし、学ぶカツオよくわからない腹骨を取ります。じゃあ皮目に軽く塩を振って、で身の方から軽く炙って、で裏返して皮目を炙っていきます。OK、うまそうに炙れました。そしたらお皿に入れて酢をかけて軽く締めます。リード引いとこう。ただ昔は生の本当輪切りとかね、そういう簡単な感じでやってたみたいです。魚の時生食。最近はこういうね筋目したりするのが主流かな。あんま食べないけど。じゃあ待ってる間に野菜ですね、人参と大根さんで千切りにしていくんですけど、僕は最近こういうものばっかでやっています。これがね早い。まあでも切れ味いいやつです。包丁とかでした方が繊維が潰れないから、すごい多分みずみずしいままなんでしょうね。これだとほらもうここから水が出てる。多少はよかろう。で赤と白でね、まあ紅白じゃないですか。だからこれ紅白ナマスとかとも言うんですけど、昔からそれで縁起がいいっていうことで、正月とかね冠婚葬祭はないわ冠婚とかでねあれしてたみたいで、食べられてきたみたいです。よし、こんなもんか。じゃあざるに加えてここに薄塩を振っておきます。で混ぜとく。よし、これでしばらく置いておきます。で待ってる間につけてたこちらマナガツオを切っていきます。うまそう。じゃあマナガツオを薄めに切っていきます。でなんで薄く切るかっていうと、ナマスってね名前の由来が、古語でねナマスから来てまして、生は生、数は切るなんですけど、その数は古語で、そぐとかねそういう意味があるんで、そげ切る、細く切るもので切りながらお皿に並べていきます。はい、こんな感じでしっかり水気を切った野菜に酢と、これ魚つけてた酢、砂糖、これでよく和えます。それを真ん中に飾ればはい完成。マナガツオのなますそれじゃあ宴をは始めませんのでいただきます。酒は飲めない。今からね松岡さんのとこに行って、松岡さんの取材量をね見させていただくんで、残念ながらね僕の方は1だったんだけど、松岡さんの方は今年取れてるからもうちょい取れるかなということで行きたいと思います。それをリベンジとさせてください。僕のリベンジは来年、もう天然だからね、北海入ったり南海入ったりどっち行くか分かんないんでもう仕方ないところです。さあ言い訳はさておき、こちらいただいていきます。ちょっと取ってマナガツオの身と一緒にいただきましょう。うますぎうまっ。もう大根とね、人参のシャキシャキとした食感にこのカツオのね柔らかいうまみ、特に皮目炙ってるから
そこの皮目から出てくる脂がね、またこの酸味とかをまろやかにまとめ上げてくれるんですよ。うまい。いやほんま美味しいでこれ。それはまずいわけないですよね。めちゃくちゃビールが欲しくなってきたぞ。ちょっと酸っぱめに作ってるんですけど、この夏のクソ暑い時の食欲ない時でもさっぱり食べれます。でナマスって古代からあって、8世紀とかなんですけど、それぐらい昔から生でね、生の魚とこのあえたナマスであったんですよ。そしてそれが今のこの刺身文化、日本の刺身文化を発展してきた一端と一つの要因となってるって言われてます。こんだけ美味しかったらね、そうかもしれない。昔は流通とかも発展しなかったから鮮度とか悪かったのを酢で殺菌して食べてたんでしょうね。それから最初から締めてたのかな、詳しくは分かりませんが、美味しいことだけは分かります。いやーめちゃくちゃ美味しい。ごちそうさまでした。じゃあ松岡さんのとこ行ってきます。チャンネルはそのままで。じゃあ松岡さんすいません。じゃあ弱小漁師にマナガツオの取り方教えてください。よう言いますよ。行きましょう。お願いします先生。師匠はい、じゃあ松岡さんの船に乗っていきましょう。よいしょ。出港だ。エンジェルロード、戸淵海峡。美味しそうですね、ナギで。ナギやな。さあ網を準備して、いよいよ網入れ開始です。で水をかけた方が網がスムーズに出ていくので水をかけていきます。で松岡さんとこは沈止コードじゃなくて、こういう輪っかのね、鉛重りがついてます。フェリー待ちです。やってくれる。これオッケー。はい、じゃあ網入れていきます。こんな感じで、次は黄色。貼って入れるの大体、フロート入れて南から北へ網を入れていきます。何時間待ちですか？1時間ぐらいかな。1時間、はい、了解です、はい。今日は潮が全然流れておりません。取れそうですか松岡さん？いないでしょう師匠いないでしょはい、じゃあ網の方移動していきます。さあ灯台を上げて網を上げていきましょう。さあ網が上がってきました。果たして魚はかかっているのでしょうか？どうですか松岡さん、手応えは？何もないです。まだないですか？まだないです。なんか来よるような気がします。なんかクックしよる？おる。なんか来おる。何が来よるかほんと、分かりません。早速マナガツオか。カツオ、もうカツオが来たようです。橋、おお、すげえすげえ。橋の離れた。オーマイガー刺さってはなかった。まだ来た。カニ？タイか。タイです。いいタイです。もったいない。よくあることです。そうですね。で池間抜いてタイは生かしておきます。さあ気を取り直して食っていきましょう。この網は高さは何メートルぐらいですか？高さ17メートルかな。17メートル。17メートルを2人で手繰りしていきます。赤いか。赤いや。でもカツオみたいなもおるで。こんな子もおるわ。マジで？ほんまや。おお。今日はいそうですね。怖赤絵に刺されたことあるから。はい、こちら赤絵です。見た目の通り危ないで松岡さん。手が近かったで今で人で怖い松岡さん、怖いもう俺トラウマやわ。あの痛みは。尻尾踏もうと思ったんよ、おるんに。ほんだらその長靴ごと貫かれて足の指刺さって、ごつ小指刺されて危ない。犬皆さん、犬っていうのは方言で帰るっていうことです。逃げるってことですね。要は
これまあまあ大きいね。まあまあおお、いいカツオ。で鱗もよう残っとる。で水の中でしっかり血抜きですね。幸先いいね。逃がしたん含めてもう3匹。他だけ他だけじゃないことを願いますそしてまた岩の方にカツオがいました。おお、松岡さん、これ、ね、目合いなんぼ？これ4寸、クジラの4寸5分。じゃあこっちでいうなんぼなんやろ。17センチ。17.1 センチぐらいかな。3で割るからサブ6、まあ大方6寸近いという網ですね。やんな。サブ618やんな。やんななんかえらい網がつってるね。うんこういう閉じがあると網がつります。クシュッとなってる。今までかかってきて困ったものって何ですか？いや、自転車とかもあるし、車のシートもあった。あ、そうなん。巨木とかはあった。ある。この船より長いやつが。この船より長い。うん、ごっつ重たかったんじゃん。めっちゃ重たかった。やっぱみんな困るとこは一緒です。バフンウニです。古参の人は知ってると思いますが、一番最初松岡さんの寮に連れてってもらった時に奥さんが割って食べてたやつ、美味しいんですよ。これがサバゴです。これ多い時5つかかるんやろ。ごつい。50匹ぐらいとか、あ、またサバゴ。あー、サバゴが来だした。サバゴっていうのはサバの子って意味です。うわ、いっぱい来よるやん。これはね、お金にならないから外すんが大変なだけなんですよ。あ、カツあ、カツオ来た。サバゴの群れに隠れてカツオ逃げないように捕獲帰りそう。犬うわ、ごっつい。うわー、団子なっとるやん松岡さん。いらんのに。さあ息子さんも参戦して外していきます。カツオや。おお、5匹目。5？ちょっとちっちゃいけどね、もう潮が。さあ私も中網を食ろう。ビクビクーっとする時もあるし、なんかふわーっとなんか来よるなーっていう感じおなんか来よるぞ。これはほら、これ絶対来よるぞ。ええやつや。あ、いいんだ。ほら、ええやつや。いいんだ。抜けるかなこれ。あとそんなして外しとって俺指やられたからね。皆さんマジで痛いからね。ビビりとかいうレベルじゃないからね。キューってケツ曲げてきて、そのサイズになったらあんま曲がらんねえけど、そのもうちょいちっこいサイズになったらごっつ曲がってくるん。付け根に毒針ついてるんですけど、あ、怖い。さすが松岡さん。さあ気を取り直して網繰りスタート。やっぱ一回入れてもかかっとる。今から入れて、北から食ってみたいな。あ、おる時はおる。ほら入れてよかったやん言う時もある。あ、いや強いぞ松岡さん。強い。多分来た。あ、強い。カツオや。もう釣りみたいで面白い。釣りみたいで面白いな。こんなやっぱり強いと思った。今逃がしましたけど飛び餌です。アバにカツオ？ほんまや。アバ、まあ要は上の方ですね。こんだけ上の方も泳いでいるということです。逃がさないようにキャッチ。ナイス。浜優さんが引かんようになったらカツオ来ました。あ、じゃあやっぱ、いや多分それを感じ取ったんよ俺。飛び餌じゃなくて。飛び餌じゃなくて、いい調子。やったおお。さあ今3ターン終わりです。もうすでに結構取れてる。グッグなった。なんか来よる。赤絵、飛び絵か。一番危ないサイズや。俺の嫌いな。尻尾が曲がるやつ。うん。向こう行け。いけー。よっしゃー。カツオ。おお、いいね。久しぶり。おったらもう一枚。おお。肩バーよ。すごい、肩バーというのは解説しましょう。アバの方ばっかりで上の方ばっかりということです。漁師さんによってアバとか言ったり肩とかね、いろんな呼び方があります。腰痛。これ重たいね。おお、カツオ。やっと重たいなってカツオが来たな。さっきは飛び絵ばっかり。お、また来た。2キロ近いね。これまあまあでしょ。あっちグー。あ、来たな。これクラゲおる時にやられたら最悪やでな。首がかゆなるんな。顔面崩壊する。あ、来た。マジでめっちゃ調子いいやん。調子いいやん。バコバコ来る。明日もゆうすけさんに乗ってきてもらおう。幸運の女神。
ありがてえ。よかった松岡さん様々、さすが師匠。おお、まだ来た。何これ、どうしたんやろな。やっぱおったら楽しいわ。あ、ちゃうわ、あ、違う、あれや、逆田サメ。お、でっか、その逆田サメ。それ松岡さん、唐揚げすると美味しいらしい。これ？うん。へえ。裾どっちかにない？裾っていうのは網の底側で、まあ、要は網の端ですね。網の端が出ないとあのサイズのは目合いから抜けないので、裾を探して裾から出してあげる、あのように。ほな、出た。大きい。あ、飛び絵か。あ、まだ嫌いなサイズ。お、カツオ。あ、逃げる。危ない危ない危ない。ラッキー。ラッキークッキーもんじゃ焼き。あ、短い表もやっぱり手でくるとしんどいね。結構あるやろ。うん。2枚。おお、ほらほら。松岡さん流に言うと大量。カラオケ紹介。なんか歌ってるね。下ろしましょうか。降りて酒飲み行こうか。手島っていうね、小豆島に近いところの島があって、オリーブ牛が有名なとこで、そこで今祭りしてんのか音が聞こえます。ザード歌いに行きますか。ザード歌いに行こうかな。わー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 。じゃあこれ持田香織。それは ELT ですね。 ELT でした。ふとした瞬間に。それやね。あと一旦なんですが、すぐそこになって団子なってます。岡山からの上潮が早かったからですね。ゾロゾロとプラス潮が遠かったから、もう灯台そこですが、網が団子なってます。先に灯台だけ回収。あ、数えれる。お、いいカツオ。あ、そんなんも団子なっとんや。一緒に団子なってる網をちょっと船で伸ばします。伸びるかどうか。あんまもつれがひどかったら伸びないからね。無理。ちょっとずつ行こうか。2枚も浮いとん。もう魚であれなんじゃん。閉じとんやと思う。エイとカツオ。まだこんだけもつれとるってことは、もしかしたらまだカツオがかかっとんかも。1枚や2枚おるかもしれん。ほらおった。はい、じゃあ橋の鉛を上げて網繰りは終了です。お疲れ様でした。松岡さん、お疲れ様です。思ったよりおりましたね。ちょっとびっくりしたんですけど、20ぐらい。帰って数えましょう。じゃあ帰ります。帰港。じゃあ帰ってきたんでマナガツを揚げていきます。こちらにじゃじゃーん。じゃん。結構いましたね。1234567891011121314151617181920。終わりです。はい、というわけで大量です。20匹。おめでとうございます。ありがとうございます。お疲れ様でした。予想外。予想外。じゃあマナガツを揚げて、タイを忘れてました。じゃあお家に帰りましょう。じゃあ入れときます。はい。はい、OK です。じゃあ松岡さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。またお願いします。こちらこそお願いします。はい、皆さん帰ってきました。疲れましたね。いかがだったでしょうか。残念ながら僕の方では少なくて、松岡さんのところでは、大量に取れてすごい良かったです。そしてありがたいことに、すごく高いのにね、毎年売り切れになって、好評なマナガツオ概要欄から、ご購入できますので、もしよかったらお願いいたします。疲れた。本当ね、マナガツオ美味しいんで、ぜひご賞味ください。それでは本日もご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。See you next time. バイバイ。来年こそはたくさん取る。